ます。こんにちは、ポテトです。ということでですね、なんか突然来ましたね。アクセルバースト。いや、なんだこのスキルはって感じなんですけど、今日はね、取り急ぎ早速比べていきたいなと思います。で、ネイマール、この2人で比べていきます。能力としてはこんな感じ。クイックタイムの方がね、こんな感じ。で、前回のネイマールがこんな感じで、あんま変わんないっていう感じだけ覚えておいてくれればいいかな。で、スキル説明に関しては素早いチョップタッチできるよ、みたいなことと、あとは特殊なモーションにもなるよ、みたいなね、感じになっていきます。この文章の書き方もね、分かりづらいなと思いながら、そこも含めてやっていきましょう。はい、まずはですね、こんな感じで、まず入力したタイミングですね。ここを合わせて同じモーションを持ってきました。で、ここですね。はい。このね、反応、丸が出てくる反応スピード、ここは同じでしたね。で、ボール触るここ。同じでしたね。なんですよね。このね、だから説明がさ、素早いチョップタッチできるようになりますだからさ、モーションが出てなくても素早くなるのかなと思ったんだけど、そうでもなさそうかな。一応ね、別のモーションも持ってきました。はい。同じですね。ということで、やっぱりモーションが同じの時は同じなのかな。ということは、じゃあ特殊モーションかなというところで、特殊モーションのところを比べていきます。で、これも入力したタイミングね、合わせてきたんですけど、むしろ遅いっていうね。いや、素早いチョップタッチってなんやねんみたいなね感じになったんですけど、首もげそうなぐらいちょっとかしげちゃったんだけど、ちょっとね、冷静に見ていくとですね、この深い位置でね、特殊モーションの時は深い位置でボールをね触れている、というのが一つ言えますよねという感じ。だからその分タッチするまでにはちょっと時間はかかっちゃってるっていうね感じなのかなと思います。そこに加えてなんですけど、もう一つねちょっと見てほしい比較があって、これなんですけど、これね、はい、こんな感じで、これもね特殊モーション出てるんですけど、ここねボール触るまでね12コマぐらい、60分の12コマぐらい遅れてるんですよ、上のネイマールなんですけど、この後動き見てほしいんですけど、このねボールタッチ、ここの段階ではねまず4コマまで差が縮まってるんですね。なので懐が深い分、次の動作ね、触った後の動作っていうのはすごくしやすいみたいで、しかもこうやってね切り替え、ここに関してはもう抜いてるんですよね。はい、ということで、触った後の動作っていうのはすごくいいってことが分かりました。なのでちょっとボールに触れたタイミングでちょっと合わせてみました。はい、ここね、同じ触ったタイミングで合わせてみたんですけど、当たり前のようにねこんな感じで、だいぶ速くなってるよね。だからこう見るとめちゃめちゃ速いっていうね、触ってからはめっちゃ速いっていう感じが分かりましたね。はい、ということで、あとはちなみにで他もねいろんな角度とかもやってみたんですけど、ここに関してはそんな変わんなかったかな。やっぱ特殊モーションが出ないところは変わんないってことは分かりましたね。というところで一旦結論です。アクセルバーストは発動させるまでが肝とします。はい、ということでね、ちょっと簡単にまとめておきます。現状で分かったこととか考察ですね。同じモーションだと変わりませんよというところ、特殊モーションだとね次の動作が速くなりますよと。でその分ねちょっと触るまでにね時間がかかる、懐が深いところで触ってるんでね、その分時間かかるっぽいなって感じで、前かがみな分ね相手には取られにくかったりとか、そういったところはあるかもしれません。でその発動した後はねやっぱりめちゃめちゃ速かったですね。特殊モーションの発動条件なんですけど、真正面と真後ろと後ろ方向以外で発動します。斜め前とか横とかね、そういったところで発動していきますよということも分かっていきましたね。はい。で考え方、これは個人的なあれなんですけど、特殊ダブタと通常ダブタってやっぱりタイミングと使用感が違うイメージあると思うんですけど、特殊ダブタの方が絶対いいかとか言われると微妙なラインとかあったりもするし、好き嫌いはあると思うんですけど、そこまでいかないかもしれないけど、でもそれと似たような感覚みたいな持っておくというかね、考え方としてはやっておくのが一番いいのかなと個人的にはね納得はしている部分ですかね。でちなみに芋は使いこなせる自信は一切ないですねだからドリブル苦手な人はそんなかなっていう感じはした。で逆にドリブル好きな人はめっちゃいいと思う。めちゃめちゃなんだろうな、選択肢増えるしね。だから逆にドリブル苦手な人でもめちゃめちゃドリブルできるようになるよみたいなスキルかと言われるとちょっとまだ分かんないかなっていう感じはしてますね。いずれにしてもですね、使う場合は特徴とか、あとはデメリットじゃないけど
こういうところは変わんないんだなとかいうのもちゃんと理解してね使ってあげるのが一番良いのかなと思います。まあでないとねちょっとわけわかんない感じになっちゃうかなと思いますのでね、ぜひ参考にしてみてください。この動画良かったら参考になったら面白かったなと思った方ですね、高評価チャンネル登録していただけると嬉しいです。まず取り急ぎっていう形で今日はこれで終わりたいなと思います。気になることがある方はねぜひコメントで教えてください。ということでまたバイバイ。